幌国際情報高校吹奏楽部です。今日は聖受信ごとにクリスマス会にお呼びいただき本当にありがとうございます。皆さんとは8月の公演以来ですね。短い時間ではありますが精一杯演奏させていただきますので、皆さんどうぞ最後までお楽しみください。また今日は2年生が講習中のため1年生29人によるチームグリーン公演となっています。そして私本日の公演の司会を務めさせていただきます。1年クラリネット小川愛菜です。よろしくお願いします。ちなみに私は今日の公演が初めての司会で緊張しているんですよ。まだまだ未熟な点もありますが楽しい公演にできるよう頑張りますので改めてよろしくお願いします。それでは今日の公演も張り切っていきましょう。オープニングにお送りしましたのはサタデーナイトでした。みんな元気いっぱいで可愛かったですね。さて次にお送りします曲は Born This Way です。この曲はアメリカ出身の女性アーティストレディーガガさんの代表曲の一つです。レディーガガさんは奇抜なファッションが有名ですが、それだけでなく抜群の歌唱力とキレのあるダンスで世界中で絶大な人気を集めています。この曲が入ったアルバムはなんと全世界で600万枚以上も売れたそうです。部員の息の合ったダンスにご注目ください。それではどうぞ Born This Way。
北海道えりも町のえりも岬を舞台に歌ったこの曲がヒットしたことでえりも町が有名になって、町からなんと感謝状を贈られたそうです。この曲で森進一さんは同年のレコード大賞と日本歌謡大賞をダブル受賞、さらに紅白歌合戦で大トリを務めました。我が部の森進一が表情豊かに歌います。それではどうぞ、えりも岬。
上も前の曲ですが、今でも根強い人気を誇っています。この曲はやっぱりキョンキョンこと小泉今日子さんによるカバーが有名ではないでしょうか。部員の弾ける笑顔にご注目ください。それではどうぞ、フィンガーファイブコレクション。
もろびとこぞりてジングルベルの2曲をメドレーで演奏します。曲中のクラリネットソリ低音パートにご注目ください。それではどうぞ、クリスマスメドレ
のアンコールにお応えし1曲演奏させていただきます。曲目は輪になって踊ろうです。この曲は今年20周年を迎えた人気アイドルグループ V6 の7枚目のシングルです。昔 NHK で流れていたそうですね。子供からお年寄りまで幅広い世代に親しんでもらえるようにリズムが工夫されています。そんなリズムに乗せて部員が元気よく踊ります。それではどうぞ輪になって踊ろう。